はい、どうもこんにちは。850チャンネルのハガンです。本日は2023年8月14日、世間一般的にはお盆の時期になっています。今日はゴールデンウィークの動画の時見たく、親からうちのばあさんのバイク全然乗られてないからバッテリー充電してきてと言われたのでツーリングに来ています。まあ、また林道走って、ちょっとばあちゃんごめんって感じで走るんですけど、このスーパーカブを使って林道を走っていこうかなと思います。というわけで、まあ今日もこれからツーリングしながら林道とか走っていこうかなと思います。というわけで、今日の動画どうぞ。よいしょ、じゃあ行きましょう。今日走る林道というのは福島県花山市と棚倉町の境目くらいのところから伸びている林道になります。この前のカブの動画で流れ岡田線走ったと思うんですけど、まあ、その岡田地区のところからちょっと伸びている 2.5 キロくらいの林道かなに走っていこうかなと思っています。結構なんか前情報によるとクレバスがあったりするみたいな話だったんで、まあ、株でクレバス入っちゃってもまあなんとか脱出できるだろうっていう感じで、まあ、思いながら走っていこうかなと思います。で、まあ、今日走る林道なんでそんな走りたいかなと思ったかっていうと、まあ、ちょっとこう特殊なんですよ。まあ、どう特殊なのっていうのはちょっと一目見たらわかるんですけど、今日のその特殊さというか面白さっていうのはタモリクラブ的な面白さ。まあ、ちょっとこう、そんなこともあるんだねって感じの、まあ、面白さなんで、まあ、万人受けはしないと思うんですが、好きな人は好きなんじゃないかなっていう内容になってます。さあ岡田地区見えてきました。今日はこの岡田地区から伸びてる林道なんで、もうすぐ林道に入っちゃおうと思います。この前の流れ岡田線の出口はここですね。今日はここを右に曲がってちょっとすると目当ての林道が出てくるはずです。あ、来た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 。はいはいはい。というわけで行こうとしている林道が来ましたね。よっこいしょ。今日走ろうとしているこの林道、入山細ヶ谷線ですね。はい、今日はこの林道細ヶ谷線走っていこうかなと思います。まあ、これ走った後にどこが面白かったのかっていうのがちょっと最終的に分かるっていう感じなので、まあ、このまま進んでいって、まあ、どこが面白い林道なのかっていうのをちょっと探してみるといいかなと思います。入り口は結構平坦なダート道ですね。まあ、ここは結構僕前 GS で走ったこともある道なので、クレバスはありながらも避けられることができれば全然初心者の方でも走れるような道になっています。よっこいしょ。よいしょ。まあ、最初の方は普通に舗装されてたりとかこう苔があったりとかで滑りやすいんですけど、カブとかでゆっくり走る分には安全に登ることができます。まあ、テネレとか GS とかだったらちょっとこうアクセルに気をつけるところはあるとは思うんですけど、まあ普通にここら辺は走れば大丈夫です。でちょっとずつまあ掘れてる部分もありますが、ここら辺は林道遊びしてる人だったら序の口だと思います。よいしょ。結構下が掘れてて、なおかつこの時間だと木の陰で床が地面が見えないんで注意は必要ですね。棚倉町の入山地区って本当にこう山の中というか、まあ、入る山っていうんで、まあ、そんくらい山深いとこなんですよね。ちょっとダメだな、2足じゃ登んねえ、1足にしよう。はい。あ、カブの1足はスーパーローだからマジで登るわ。
ちゃんと一足に入れておくべきだった。はい、まあ地獄のような登りを登った後は平坦な道です。地獄のような登りといってもセロとか 250cc に言わせてみればただの登り坂ですね。そんなに急な登り坂ではないですね。よいしょ。起点より 1.14 キロ、もう1キロ走ったんですね。おっと、はい、ここら辺は一番荒れてるとこかなと思います。こんな感じでしっかりとクレバスがあるんで、不用意に入ってしまうと多分脱出が困難になりますね。けどなんか見たところそうでもないなって感じしかしないっすよね。お、危な。今左側にめっちゃでっかいクレバスがあったのを見逃してた。危ねー。よいしょ。ほら、こんな深いクレバスがあるんで、よいしょ、入っちゃうと大変です。この前 GS で来た時よりなんかクレバス深くなってたな。まあ結構福島県の県南地方って夕立がすごい多い地方なので、結構あのこういう土の道、その林道とかだとすぐクレバス掘れちゃうんですよね。とはいえ危なげなく林道走れますね。ここら辺からもだいぶ整備された道になってきました。起点より 2600m。 はい、ここでちょっと舗装が出始めました。この林道のちょっとした面白ポイント、その1位なんですけど、実はこの林道からでしかアクセスできない地区があるんですよね。ここにアクセスする唯一の道がこの入山、細目線なんですよ。なんでこの集落に行くにはこの道を通るしかないっていう、ちょっとハードモードな道になってます。とまあこんな感じでこの入山細目林道は林海のアクセス路だったっていうのがまあ面白いポイントの一つです。すごいですよね。なんかこうこの現代において結構いろんな道が舗装されてきてると思うんですよね。いろんな林道が舗装されたとか、まあ、あの使えなくなったとからもう閉鎖されたとか、いろんな話があると思うんですけど、そんな中でもここを通って、こういう道を通ってあの過ごしている人がまだ現代にいるっていうのはちょっとすごいなっていう感じはします。だってあそこに家があるってことは、ここを郵便局とか黒猫大和とかが走って荷物を届けてるってことなんですよね。ちゃんとこういう道を作ってくれてるっていうのは国土交通省なのかな、がちゃんと管轄してやってくれてるっていう感じですね。というところで林道入山線は終わったわけなんですが、ここでもう一つこう面白い情報っていうのがこの林道はありまして、それも話そうかなと。さっき自分が林道に入ってきたところに看板があったと思います。まあいろんな看板ってあると思うんですけど、まあさっきみたいにあの青い看板に名前が書いてあったと思います。こっちにも同じような看板があります。それがこちら。なんかこう字が表記揺れしてるんですよ。福島県棚倉町がしっかりと管理をしてるっていう位置づけにもかかわらず、この入り口と出口で看板の字が間違っちゃってるんですよね。まあ多分台帳とかで記録してた時代に、こう目っていうのとかやっていう字が紛らわしくて写し間違えちゃったんだろうなっていうことで、まあ、こういうことになってるとは思うんですけど、これあの気づかなかったのかなっていうのがありますね。途中民家があって、ここが普通に民家のへのアクセス路になってるっていうのも、まあ、面白いんですけど、こういうあの入り口と出口で漢字が違うって、今平成2年にこの看板が建てられたってことは、
30年以上はこの看板立ってるわけなんですよ。30年経ってもあれ直されないのもなかなかなんですけど、まあ、そんな感じでちょっと自分的にすごい B 級スポットって感じがして、自分はこれがすごい好きです。850チャンネル。はい、というわけで今回は福島県東白川郡謎林道入山小曽ヶ谷線について走ってきました。 Google マップで見てみるとここら辺はどうやら細ヶ谷という地区なので、まあ、かやの字が正しくなっているみたいです。人が字を書いてそれも行書とかこう達筆で書かれてたりするとこう見づらいってことで表記が発生してしまい、この入り口と出口で書かれて看板に書かれてる文字がこう変わっちゃうっていう、なんともこうユーモラスな林道でした。林道の内容としてもちょこちょこクレバスが深いところはあるとはいえ、基本的にはすごい走りやすい林道です。自分この前 GS でも走れたんで、こうちょっとでかいバイクでも走れると思うような林道でした。今回はこのミステリー林道入山細ヶ谷線について走ってきました。というわけで今日はすごい短いみたいな感じなんですけど、以上となります。一切私登場してないんですけど、まあ、たまにはヘルメットからの景色だけっていうのもちょっとこう面白いんじゃないかなと思います。まあ、次回はまあ別の放送地区とかの林道を走ったりとかできればなと思ってます。というわけで今日の動画は以上となります。ご視聴いただきありがとうございました。僕はこのまま安全運転で帰ろうと思います。ではご視聴ありがとうございました。バイバーイ。